はい、皆さんこんにちは。遊び屋こいのぼりでございます。ちょっとね、僕のライブ配信中にちょっとね、気になる、ことがね、ありまして、それを検証してみました。はい、それはね 3v3 ランクなんですが、こちらがね、まあ時間帯によってボットしか出てこないというね、まあプレイヤーがちょうどね日本時間とか、まあ他の国でも寝てる時間に、まあ 3v3 をすると、まあボットばかりが出てきて、まあそのボットとマッチできると、でそうなってくると確実に勝てるから、まあランクが漏れるというね、話なんでございますが、僕の方ですね、今さっきね、まあランクを始めてみまして、ただいまね、日曜日の、夜深夜ですね、日付変わって2時前ぐらいですね、25時半過ぎぐらいなんですけど、今ね、マッチングしても、このように英語の方たち、まあね、英語の名前の方たちが、同名の同じ名前の方たちしか出てこずに、で僕が、まあ、試しにね、まあ、あまりにも敵チームが遅いので、まあ、一回死んでみたところ、ご覧の通り、ね、一切進まない状態でございます。で、まあ、このね、ボットの特徴なんですけど、こちらね感染できません。はい、感染できませんね。で、この状態がねたまにあります、正直ね。はい、ランクがたまにこういう状況がありまして、この時はねほぼ勝ち確で、勝てますので、まあね、第一ボスのところで、まあ、手前で死なない限りは、このような感じでね、まあ、結局勝てると。はい、まあ、こんな感じでございます。はい、まあね、僕ちょっとこれ検証なので、普段やってるわけではないので、ちょっとね、まあ寝る前に、今ちょっと検証してみようかなと思ってやってみたんですけど、このような結果になりました。はい、ということでございましてね、まあこれを使うのか使わないのかは、まあ皆さんの、まあね、考え方次第ではございますが、まあ一応これは使用ということでございますので、まあ裏技に当たるのかなということで、お伝えさせていただきました。これ以外にね、まあちょっと動画投稿するか迷ったんですが、まあゴキブリダッシュっていうね、まあ他の方が動画投稿されたと思うんですけど、まあ僕ちょっとね12月の時点で、そちらの情報を聞いていたんですが、それ上げたらちょっとランクの方がおもんなくなるのかなと思って、まあちょっとねみんなで楽しくやりたいっていうのが僕の動画投稿のポリシーでありますので、ちょっとアップするのやめたんですがね、一応ねライブ配信の方ではそれのやり方についてね、触れた時がありまして、そちらの方、皆さんにねお話しさせていただいたりとか、したんですがね、とにかくねこちらの方はまあ検証は、まあ本当だったというね結果になりました。はい、ということでございましてね、もしランクが苦手だ、そしてね、まあランクで上位を目指している、まあ例えば宗師ですかね、宗師、今ただ僕が今なりました宗師を目指しているということでありましたら、剣豪などね、ぜひぜひ、こちらの裏技というかをね、今現在、まあ、今後修正されて、それがなくなるかもしれませんが、使えるうちにね、ぜひ使っていただけたらと思います。これはね、もう実際の仕様ですので、まあ、チートでもないし、それが卑怯というわけでもありませんので、そこはね、ご利用は、まあ、計画的に、やっていただけたらと思います。今後も何かね検証などして、皆様に公開できることがあれば動画で投稿させていただきたいと思いますので、このような動画はね、たくさん皆さんに、拡散されますよう高評価ね、ぜひ協力いただけたらと思います。それでは本日はこれまでにしたいと思います。遊び屋こいのぼりでした。またねー。